門絶整体の水信です。昨日、私ちょうど美容整形の方行ってきました。今回何をしてきたかって言ったら、この、ピュアメディカルクリニックっていう箇所に行ってきたんですね。で、行ってきて何をしてきたかって言いましたら、ボリューマーというヒアルロン酸をこことここに1本ずつ入れてきました。見えますか？このね、こことここにね、ほうれい線がほらものすごく消えてるの分かります？メガネちょっと取ってみましょう。ほらこのライン、なんかね、ほうれい線すごく消えてるでしょ。ここここなんかね、ここにねポコーンとしたね、触った感じ、昨日触ってここにねボリューマーっていうヒアルロン酸進化したやつを入れてもらったんですけども、ここがねすごいな、あの触った感じはね、なんかなんていうのかな、飴玉が入ってるような感じで、それで飴玉が入ってるような感じなんだけど、見た感じはこのほうれい線がほら全然なくなってますよね。で、このほうれい線がなくなったことによってやっぱりね全然違います。で、今日2日目なんで、まだねなんかちょっと違和感があって、触ったりしたらあまりよろしくないよっていう風に書かれてました。で、これねやってみたんですけども、どんな感じかって言ったら、減少したボリュームをふっくらと増大させることに特化したヒアルロン酸で長期間持続しますということです。で、僕ねこれやってみて感じたのは、ここに肌に麻酔をしてもらってこう入れるんですけれども、全然痛くない、まあ、ちょこっとチクチクするかなっていう感じなんですけれども、入れていけばそんなにね痛くなかったんですね。で、触った感じはやっぱりねちょっと違和感まだありますけど、この違和感があるんだけれども、なんかねやっぱり若返った感じ、肌ツヤツヤでしょ。見える？見える？これここここここで、これでね、これをさらに、若返らそうと思ったら、次にするのが、ボトックスって言って、ここに、注射を、針を入れてたの。この顔がこうなるようなやつを次入れる前にこのヒゲのところを、脱毛するようにしました。で、これね、これすることによって、ヒゲをやってからボトックスやった方がいいっていう風に教わったんですね。で、ここのヒゲを僕剃ろうと思ってたんですけど、ここだけをしようと思ったら、ここだけのコースはなくて、ここもするんだったらここもした方がいいよって言われたので、まあヒゲ剃りの手間を考えたらもうこれでやってしまおうかなと思いました。で、それがね、このボリューマーっていう、この何今大人気で、去年も売り切れてたらしいんですけれども、それがね1本ね10万円に消費税かかってくるんですよ。めちゃめちゃ高いよね。だから僕これ1本2本入れて、これで20万円もかかってます。まあ一応ね、お知り合いだということで 10% は引いてくれたので18万円に消費税かな。だから僕の名前、門絶整体師の三つ信の名前を出してくれたら 10% 同じ 10% 割引になりますから、ぜひぜひやってください。で、やっぱり触った感じね、本当にね、ほらもう一回何度もしますけど、すごく若返ってる。このラインね、若返ってるの見えますか？で、後でこの動画の後に、写真もちょっと入れていって、片方だけ入れてもらって写真を撮ったやつが作ってます。で、その後終わった後、使用前使用後の写真もこの動画の中に、音声ちょっとまだ入れれる編集できないんですけれども、文字を入れてねちょっとやっていこうかなと思ってますから、ぜひ参考になればいいんじゃないかなと思います。で、入れた感じはね本当にね、初め麻酔が入ってるので違和感はあるんですが、そこまでなんか気にならないというか、で、何これ見てもらっても分かると思います、本当に自然になってます。これが2年から3年ぐらい、2年か2年後、2年5年だったかな。その辺は、ピュアメディカルクリニックさんね、ここね、ピュアメディカルクリニック。これね、メンズだけじゃなくて、もちろんレディースもありますから、ご安心ください。とりあえず、ここ、ほうれい線なくなったよね。前の動画と見比べてくださいよ。全然違いますから。進化した、門絶整体、三つ信でございます。ということでね、動画にして、とりあえず撮っておきました。気になる方はね、どうぞね、こちらのピュアメディカルクリニックさんの方に、またリンク下の方に貼っておきますから、そちらから、私の紹介だと言えば 10% オフになります。で、参考になれば、グッドボタンなんか、いいねとかを押してください。とりあえず、ここに2本入ってますよ。わかりますか？ 2 本ですよ。ほら、43に見えないでしょ？入れたから？
まあ、これがあと、ここ、ボトックスとかもします。で、脱毛をまたしてきたときをまた取りますからね。参考にしてください。以上、悶絶整体師、三つのぶでした。